デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。今回の動画では、Lenovo IdeaPad 330のバッテリーを交換する方法をステップバイステップで説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。必要な工具には、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして静電気防止用のリストバンドが含まれます。これらの工具を用意したら、作業を始めます。最初に、ノートパソコンの電源を切り、すべてのケーブルを外します。次に、裏面のネジを外す必要があります。プラスドライバーを使用して、裏面のネジをすべて外してください。ネジは小さいので、失わないように注意しましょう。すべてのネジを外したら、底面を慎重に外します。底面を外すと、内部が見えるようになります。この時、内部のクリーニングを行うのも良いアイデアです。ホコリや汚れを取り除くことで、パソコンの性能を向上させることができます。次に、バッテリーを探します。バッテリーは通常、ノートパソコンの中心部に位置しています。バッテリーの周囲にあるネジを外し、コネクターを慎重に取り外します。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家が手伝ってくれるので、安心して作業を任せられます。新しいバッテリーを取り付ける際は、コネクターをしっかりと接続し、バッテリーを元の位置に戻します。そして、外した時と同様に周囲のネジを締めます。すべてのネジがしっかりと締められたら、底面を元に戻します。最後に、底面のネジをすべて締め直し、ノートパソコンを再度組み立てます。これでバッテリー交換は完了です。もし、手順が難しいと感じたり、時間がない場合は、義務のない専門診断を提供していますので、ぜひご利用ください。また、修理前の見積もり提供も行っていますので、安心してお申し込みいただけます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。